眠れぬ夜に静かな物語を。今宵は宮沢賢治の月夜の電信柱をお届けします。月明かりの下、電信柱たちが軍歌を歌って行進する幻想童話をどうぞお楽しみください。月夜の電信柱、宮沢賢治。ある晩、今日一は草履を履いてスタスタ鉄道線路の横の平らなところを歩いておりました。確かにこれは罰金です。おまけにもし汽車が来て窓から長い棒などが出ていたらいっぺんに殴り殺されてしまったでしょう。ところがその晩は線路見回りの甲府も来ず、窓から棒の出た汽車にも会いませんでした。その代わりどうも実にへんてこなものを見たのです。9日の月が空にかかっていました。そして鱗雲が空いっぱいでした。鱗雲はみんなもう月の光が腹渡の底までも染み通ってよろよろするという風でした。その雲の隙間から時々冷たい星がピッカリピッカリ顔を出しました。今日一はスタスタ歩いて、もう向かうに停車場の明かりがきれいに見えるとこまで来ました。ポツンとした真っ赤な明かりや、硫黄の炎のようにぼうとした紫色の明かりやらで、目を細くしてみると、まるで大きなお城があるように思われるのでした。突然、右手のシグナル柱がバタンと体を揺すぶって、上の白い横木を斜めに下の方へぶら下げました。これは別段不思議でも何でもありません。つまりシグナルが下がったというだけのことです。一晩に14回もあることなのです。ところがその次が大変です。さっきから線路の左側で、ぐわんぐわんとうなっていた電信柱の列が、大威張りで一点に北の方へ歩き出しました。みんな6つの瀬戸物のエボレットを飾り、てっぺんに針金の槍をつけた亜鉛のシャップをかぶって、片足でひょいひょいやっていくのです。そしていかにも今日一をバカにしたように、じろじろ横目で見て通り過ぎます。うなりもだんだん高くなって、今はいかにも昔風の立派な軍歌に変わってしまいました。どっててどってて、どっててど。電信柱の軍隊は、速さ世界に類なし。どっててどってて、どっててど。規律世界に並びなし。一本の電信柱が、ことに肩をそびやかして、まるで腕木もガリガリ鳴るくらいにして通りました。見ると向こうの方を、6本腕木の22の瀬戸物のエボレットをつけた電信柱の列が、やはり一緒に軍歌を歌って進んでいきます。どっててどってて、どっててど。2本腕木の工兵隊、6本腕木の竜騎兵、1列1万5,000人、針金固く結びたり、どういうわけか、2本の柱が腕木を組んで、ビッコを引いて一緒にやってきました。そしていかにも疲れたようにふらふら頭を振って、それから口を曲げてふーと息を吐き、よろよろ倒れそうになりました。するとすぐ後ろから来た元気のいい柱が怒鳴りました。おい、早く歩け。針金がたるむじゃないか。2人はいかにも辛そうに、一緒に答えました。もう疲れて歩けない。足先が腐り出したんだ。長靴のタールも何ももうめちゃくちゃになってるんだ。後ろの柱はもどかしそうに叫びました。早く歩け。歩け。貴様らのうち、どっちかが参っても1万5,000人みんな責任があるんだぞ。歩けったら、2人は仕方なくよろよろ歩き出し、次から次と柱がどんどんやってきます。槍を飾れると田んぼを、すねは柱のごとくなり、肩にかけたるエボレット、重き務めを示すなり、2人の影ももうずっと遠くの黒潮色の林の方へ行ってしまい、月が鱗雲からパッと出て、あたりはにわかに明るくなりました。電信柱はもうみんな、非常なご機嫌です。今日一の前に来ると、わざと肩をそびやかしたり、横目で笑ったりして過ぎるのでした。ところが驚いたことは、6本腕木のまた向こうに、3本腕木の真っ赤なエボレットをつけた兵隊が歩いていることです。その軍歌はどうも、
節も歌もこっちの方と違うようでしたが、こっちの声があまり高いために、何を歌っているのか聞き取ることができませんでした。こっちは相変わらずどんどんやっていきます。寒さ肌へおつんざくも、などて腕気を下ろすべき、暑さ用を溶かすとも、いかで落とさんエボレット、どんどんやっていき、今日一は見ているのさえ少し疲れてぼんやりなりました。電信柱は、まるで川の水のように、次から次とやってきます。みんな今日一のことを見ていくのですけれども、今日一はもう頭が痛くなって黙って下を見ていました。にわかに遠くから軍歌の声に混じって、おいちにというしわがれた声が聞こえてきました。今日一はびっくりしてまた顔を上げてみますと、列の横を背の低い顔の黄色なじいさんがまるでボロボロのネズミ色の街灯を着て、電信柱の列を見回しながら、おいちにと号令をかけてやってくるのでした。じいさんに見られた柱は、まるで木のように硬くなって、足をシャチほこばらせて、脇目も振らず進んでいき、その変なじいさんは、もう今日一のすぐ前までやってきました。そして横目でしばらく今日一を見てから、電信柱の方へ向いて、波足、おい、と号令をかけました。そこで電信柱は少し歩調を崩して、やっぱり軍歌を歌っていきました。右と左のサーベルは、類もあらぬ細身なり、じいさんは今日一の前に止まって、体を少しかがめました。こんばんは。お前はさっきから行軍を見ていたのかい？見てました。そうか。じゃ仕方ない。友達になろう。さあ握手しよう。じいさんはボロボロの街灯の袖を払って、大きな黄色な手を出しました。今日一も仕方なく手を出しました。じいさんがと言ってその手をつかみました。するとじいさんの目玉から、虎のように青い火花がパチパチっと出たと思うと、今日一は体がビリリッとして危なく後ろへ倒れそうになりました。母はだいぶ響いたね。これで僕弱い方だよ。わしとも少し強く握手すればまあ黒焦げだね。兵隊はやはりずんずん歩いていきます。タールを濡れる長靴の歩幅は360尺。今日一はすっかり怖くなって、歯がガチガチなりました。じいさんはしばらく月や雲の具合を眺めていましたが、あまり今日一が青くなってガタガタ震えているのを見て、気の毒になったらしく、少し静かにこう言いました。俺は電気総長だよ。今日一も少し安心して。電気総長というのは、やはり電気の一種ですか？と聞きました。するとじいさんはまたムッとしてしまいました。わからん子供だな。ただの電気ではないさ。つまり電気のすべての長というのは頭と読む。鳥も直さず電気の大将ということだ。大将なら随分面白いでしょう。今日一がぼんやり尋ねますと、じいさんは顔をまるでめちゃくちゃにして喜びました。はっはっは、面白いさ。その工兵も、その竜騎兵も、向こうの敵団兵も、みんな俺の兵隊だからな。じいさんはプッとすまして、片っぽの方を膨らせて空を仰ぎました。それからちょうど前を通っていく一本の電信柱に、こらこら、なぜ脇見をするか、と怒鳴りました。するとその柱はまるで飛び上がるぐらいびっくりして、足がぐにゃんと曲がり慌ててまっすぐを向いて歩いていきました。次から次とどしどし柱はやってきます。有名な話をお前は知ってるだろう。そら息子が、エングランド、ロンドンにいて、親父がスコットランド、カルクシャイアにいた。息子が親父に電報をかけた。俺はちゃんと手帳へ書いておいたがね。じいさんは手帳を出して、それから大きなメガネを出して、もっともらしくかけてから、また言いました。お前は英語はわかるかい？センド、マイブーツ、インスタンテウリーすぐ長靴をくれとこうだろう。するとカルクシャイアの親父め、慌て腐って俺の電信の針金に長靴をぶら下げたよ。はっはっは。
いや迷惑したよ。それから英国ばかりじゃない。12月頃平家へ行ってみると、明かりを消してこいと上等兵殿に言われて、新兵が電灯をふっふっと吹いて消そうとしているのが、毎年5人や6人はある。俺の兵隊にはそんなものは一人もないからな。お前の町だってそうだ。初めて電灯がついた頃はみんながよく、電気会社では月に100隻ぐらい油を使うだろうかなんて言ったもんだ。はっはっはどうだ。もっともそれは俺のように勢力不滅の法則や熱力学第二法則がわかるとあんまりおかしくもないがね。どうだ僕の軍隊は規律がいいだろう。軍歌にもちゃんとそう言ってあるんだ。電信柱はみんなまっすぐを向いて、すまし込んで通り過ぎながらひときわ声を張り上げて、電信柱の軍隊のその名世界に轟けり、と叫びました。その時、線路の遠くに小さな赤い2つの火が見えました。するとじいさんはまるで慌ててしまいました。いかん。汽車が来た。誰かに見つかったら大変だ。もう進軍をやめなくちゃいかん。じいさんは片手を高く上げて、電信柱の列の方を向いて叫びました。全軍、固まれい。おい。電信柱はみんな、ぴったり止まって、すっかり普段の通りになりました。軍歌はただのグワングワンといううなりに変わってしまいました。汽車がゴーとやってきました。機関車の石炭は真っ赤に燃えて、その前でカフは足を踏ん張って、真っ黒に立っていました。ところが客車の窓がみんな真っ暗でした。するとじいさんがいきなり、おや、電灯が消えてるな。こいつはしまった。けしからん。と言いながらまるでウサギのように背中をまん丸にして、走っている列車の下へ潜り込みました。危ない。と今日一が止めようとしたとき、客車の窓がパッと明るくなって、一人の小さな子が手を挙げて、明るくなった。わーい。と叫んでいきました。電信柱は静かにうなり、シグナルはがたりと上がって、月はまた鱗雲の中に入りました。そして汽車は、もう停車場へ着いたようでした。ここまで、宮沢賢治の月夜の電信柱をお聞きいただきました。鱗雲の月夜に響く、電信柱たちの軍歌の余韻が残ります。ぜひ感想をコメントで教えてください。静かなページ。AI 朗読室からお届けしました。もし心に残るものがありましたら、高評価やチャンネル登録していただけると幸いです。ご視聴ありがとうございました。それではまた。おやすみなさい。